皆様こんにちは。私の名前はメメット・コルバンです。以前日本で10年以上住んでいました。今カナダに住んでいます。自分は医学出身なので、自分の分かる範囲で、今流行っているコロナウイルスについてちょっと説明させていただきます。このビデオはですね、皆様に役に立つばそれで幸いです。今ですね、皆さんいろいろニュースとかで聞いてると思いますが、そのコロナウイルスはですね、体に入ったらいろいろ形に変更することができますよとかいろいろ聞いてるんですけれども、私はですね、今回説明したいのはですね、我々の体の中にもですね、たくさん抗体があります。だから我々のですね、体の、その免疫力が自然にすごく強いということですね。だからその抗体のですね、種類としてはですね、いろいろ抗体がありますけれども、医学部でですね、代表的にですね、IgG とか IgM とか IgA とかですね、IgD、E とかいろいろこういう形にでパーセントがありますけれども、そのパーセンテージとしてはですね、IgG はですね、70%から75%ぐらいありますよということですね。だからこの IgG はですね、血中ですね、血液の中で最も多い抗体ですね。これはですね、唯一母親のですね、胎盤ですね、胎盤から通過して、その母親から移行したその IgG はですね、生後の赤ちゃんを守ることができますよということですね。だから IgG だけですね、こういうふうに特徴がありますよということですね。あとは IgA ですね。IgA は10%から15%とかですね。この IgA はですね、血清とか鼻水とかですね、唾液ですね、あとは母乳とかですね、あとはですね、腸液とかで、の中でありますよということですね。あとは IgM ですね。IgM はですね、10%ぐらいありますよということですね。あとは IgD とかですね、IgG とかですね。これはですね、ちょっと難しいと思いますが、その抗体の形としてですね、こういう形にですね、Y の形で、してますよということの説明ですが、皆様ですね、抗体抗原反応とかですね、そういうふうに聞いたことがありますが、さっき言った IgA とか IgG とかですね、IgM の形もほぼですね、この Y の形になっていますよということの説明です。で、この Y の形になってるこういうふうにですね、いろいろタンパクですね、タンパクの構造がありますけれども、これはちょっと難しいだと思いますが、これはですね、ここで書いたようにですね、そのいろいろですね、この Y の形のこの辺でですね、その抗体の種類がですね、8262種類ありますよということですね。だからたくさんありますよということですね。だからこういう形になって、こういうですね、L の形になったところで、ここでも200種類も抗体がありますよということですね。だからその全てがですね、大体ですね、これはですね、このぐらいありますよということの説明です。だからこのぐらいありますよということになっていますが、これはですね、その抗原ですね、抗原というのはですね、そのウイルスとか外から来たウイルスとかバクテリアとかですねのものを示しますが、その抗体抗原反応ですよということで、その抗体はですね、その体の中に入ってきたですね、その抗原、あるいはそのウイルスとかバクテリアとかですね、そういうその条件によってですね、条件によってこの抗体のこの辺が変わりますよということですね。だからここにも書いてあるんですけれども、抗原と結合できる抗体を産生することも可能になりますよということですね。だからここはですね、
この辺ですよということですね。この辺はですね、その可変部ですね。可変部はここですよということの説明です。で、これはですね、私がですね、そういうふうに例えとしてですね、コロナウイルスと書いてあるんですけれども、体に入ってきた抗原ですね、細菌とかばい菌とかウイルスとかですね、こういうふうになったら、こういう形になったら、体の中の抗体のこの辺がこの形になって、殺しますよということの説明です。もしそのウイルスとかバクテリアがこういうふうの形になったら、その体の中の抗体のこの辺がその合わせてこういうふうになってその抗原を殺しますよということですね。だからこういうふうにですね、皆様はですね、今ニュースとかでたくさん聞いてると思いますが、体の中にですね、抗体作る B 細胞ですね、B 細胞を分解してプラズマ細胞になって、プラズマ細胞にですね、いろいろ刺激によってこの抗体の形ですね、抗体作りますよということですね、体の中に。でだから外的ですね、外から来たウイルスとかバクテリアとか、あとはですね、体の中にもですね、皆様知ってると思いますが、毎日ですね、たくさんがん細胞とかがありますけれども、その抗体を作って、そのがん細胞とか、そのウイルスとかを戦って、その外敵ですね、殺しますよということですね。私のですね、理解した範囲はこのぐらいですが、だからですね、今流行っているコロナウイルスはですね、体に入ったらいろいろですね、形になりますよとかですね、いろいろ聞いたことがたくさんありますが、だからそのウイルスによってですね、その我々の体の中の抗体のこの辺もいろいろ変えられますよということですね。だから説明がですね、私そんなにうまくないんですが、以前ですね、日本でいろいろ看護専門学校とかですね、で解剖学とか、あとは内科医学とか精神医学とか教えたので、ちょっと役に立ったらですね、それで幸いです。どうもありがとうございました。